とく素直に、蛇のごとく悟かれというイエスの言葉を思い出し、ある決心をした。日本中がひっくり返り、金持ちと貧乏が入れ替わったんだ。好きなのね、その方が。ただいま帰りました。俺には女房も子供もいるんだぜ。私の生きがいはあなたを愛して子供を産むことなの。俺は根っからの田舎者だ。あんたらとは違う。あなたのおかげで強い女になれたの。だねえさん、俺たち全くいいことがねえよ。俺が好きか。愛していても分かります。さようなら。鳩のごとく、蛇のごとく、斜陽。